はい、堀江ワンのお時間です。堀江さん、本日もよろしくお願いします。お願いします。はい、そして前回に引き続きまして、現役東大生土井あかりさんに本日も来ていただきました。土井さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。本日のゲストはですね、第一生命経済研究所首席エコノミスト長浜俊弘さんをお呼びしております。長浜さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。僕ニュースピックスに書いてる、はい、ニュースピックスの初代プロピッカー、はい、初代プロピッカーですね。初代プロピッカー、初代プロピッカーですね。あの、ということで堀江さんと長浜さんは本日初対面。お、今初対面ですね。あ、よかったです、はい、よろしくお願いいたします。同世代、はい、あ、そうなんです。長浜さんはあのエコノミストとしてのアウトプット量多いですよね。ニュースピックスのコメントもそうですけど、はい、特に最近あの講演が全部なくなっちゃいましたから、もう暇なんで暇つぶしになってます、はい、ありがとうございます、はい、講演がね、講演はなくなったんです、ね、そうなんです、はい、結構収入には痛いですけどね。実際どれぐらいな感覚的になくなってるんですか。どうですかね。いや、もう、いや、ほとんどなくなっちゃってますから、はい、でそれこそ去年は年間150回くらいやってますから、それがもう講演会嫌いだから最高ですけど、僕講演会大嫌いなんで、断るの大変なんで、めっちゃ快適ですけど、最高だなと。そこの対照的なお二人ということで、はい、あの、今回のテーマですが、コロナ期の大企業の決算について深掘りしていきたいと思います。あの、まず大企業、ね、コロナ期、コロナ期ね、まあ、ちょっとあのこういうタイトルを番組のちょっとつけさせていただいたんですけど、6月倒産件数なんですが、これ中小企業も含むというあの数字になっておりますけれども、780件とですね、まあ結構な数字になっていると思うんですが、まずこれ長浜さん、どう見ていらっしゃるか、はい、いや、あの、これなんかリーマンと比べると半分ぐらいです、まだね。もともと倒産件数少なかったんですけど、はい、これ多分あのやっぱ政府日銀が今回リーマンの時もかなり資金供給やってるので、はい、多分それで延命してる感じ。そうそう、今回は、はい、例えば一人で、おばちゃん一人でやってるスナックとか、めっちゃホクホクなんですよ、はい、だって200万、あ、はいはいはい、時短営業とか営業自粛したら、はい、なんか200万もらえて、はい、個人も10万円もらえて、はい、ホクホクですよ、はい、だってそんな利益上がんないもん、そうですね。あと例えば、はい、例えば演劇界とか最近ね、はい、なんか感染クラスターがどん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 とか言われてるけど、はい、あれ個別の役者にあると個人事業主なんで100万円もらえるんですよ、はいはいはい、で大体役者って貧乏なイメージあるでしょ、はい、でバイトとかしてるじゃないですか、100万なんか何ヶ月分ですよ、まあ、確かに。結構ホクホクなんですよ、はいはい、だから彼らがこの状態だと多分半年とか続くとお手上げになっちゃうんですけど、はいはいはい、今とりあえずなんとか繋いでる感じですね。そうですね。だから多分この支援がなくなった後に、うん、多分倒産増えるんじゃないかなと思いますね。いや、もうだって、うん、はい、俺逆に聞きたいんですけど、はい、めちゃくちゃ資金供給してるじゃないですか、はいはい、あれ財源どうするんですか、うん、あの、結局、まあ、日銀があのいざとなったらいくらでもお金すれるので、うん、まあ、それはそれ大丈夫なんですね。であとはまあ何が心配かっていうと、究極的にはもうお金をすりすぎちゃってインフレになっちゃうっていうことが一番リスクだと思うんですけど、でもなんかインフレにならない説があるじゃないですか、はい、あの、多分あの結局インフレっていうのは円安になってインフレになるんですけど、今世界もやってるわけじゃないですか。で結局為替っていうのは通貨の交換比率だから、結局円が下がっても他の通貨も下がってれば結局為替下がらないんですよね。じゃあ世界全体の通貨プールがあるとするならば、それが全部そのどんどん希薄化していくわけじゃないですか、はい、それでもインフレにはならないんですか。あの、それもう世界中の通貨が一緒に下がってくれば、はい、あの、まあ、もちろん需要が戻ってくればですよ、あのインフレになると思うんですけど、多分その時にはあの引き締めをやると、だそこのところでうまくその出口にあの迎えるかどうかで、多分いろんな経済の影響出てくると思うんですけど、今この状況だとやっぱり危機なので、もう戦時中と一緒ってことなので、とりあえずお金をジャブジャブ出して、もうこの危機は乗り越えると、うん、ということは、なんかおそらくどこかにしわ寄せが来るわけだ。はい、だから、そうですね、そのしわ寄せを僕たちはうまく乗り切ればいいって感じですかね、はい、そうで、だから例えば金融市場とかでいうと、うん、もうまあ日銀よりも大変なことやってるのは FRB とかすごいことやっていて、うん、何やってるかっていうと、まあ、あのジャンク債とかももうめちゃめちゃ購入してるわけですよ、はいはいはい、だからもうほとんどもうなんか潰れてもいいような会社のところにお金が今ジャブジャブ入ってるんですけど、はい、でもそれ、まあ、でも日本も結構やってますよね、潰れてもいいような会社、例えば飲食店、まあ、飲食店とかで、はい、そうですね、例えば100チェーン300店舗やってる居酒屋チェーンとか、はいはいはい、もうやばいわけですよ、はいはい、キャッシュの減り方が、でもどう考えても、はい、
じゃあそこが例えば100億借り入れたとするじゃないですか、はいはいはい、100億なんて、うん、だって前年度の、コロナ前の前年度の営業利益が、はい、まあ7億円とかの会社が、その100億円借り入れて返せんの、はい、返せないじゃないですか、はいはいはい、そんなの、はい、返せるわけないのに貸してるわけじゃないですか、はいはいはい、っていうような状況みたいな、日本もそんな変わらないよねっていう。そうです。状況的には変わらないんですけど、うん、でもそれってこうミクロなので、うん、そこが仮に返されなくなったとしても、うん、金融市場への影響はそうでもないんですよね。うん、でも例えば、そのジャンク債とかそういったところが、今は大丈夫だけども、これが経済が戻ってきて、金融も引き締めってことになると、そういったところが吹っ飛んでくると、結局そういうジャンク債とかって、世界中の金融機関を持ってるわけじゃないですか。うん、ってところで金融システム不安とかに広がっちゃう可能性は確かにありますね。でも増税も当然やるわけですもんね。増税ね、とりあえずまあそうですね、多分ポスト安倍の面々を考えてもやりそうですね。はい、だって東日本大震災の復興特別課税とかって相当されてますもんね。やってますね、はい、本当やっちゃいけないと思いますけどね、経済が戻るまでは。あ、はい、でも多分やっちゃうでしょうね。やっちゃうやっちゃうでしょう。やんない方がいいですか。結局やっぱりそのいや、それはね、経済が正常化したらやってもいいと思うんですけど、うん、結局これまでの日本経済を、振り返ると、うん、いつもその経済が元に戻る前に、うん、結局その増税とか金融引き締めをやって、うん、結局いつになっても健康な状況にならないで、ずっとデフレが続いて、引き締めやりたがるんですか。じゃあ逆に財務省入ったら、うん、もう財政を締めることがイコール成果になりますから、やっぱもうそれでみんな、そうなんだ、そうそうですね、成果になるんですか。もうそうです、成果になりますね、はい。これは言っていいのかな。成果っていうか、でも増税をするとその財務省の権限も広がるわけですよね。もちろんそうです、はいね、はい、もちろんそれもあると思います。そういう面もありますよね。もちろんありますね。ということは、まあとにかく金融緩和しまくって、うん、はい、札をすりまくって、はいはい、で注入しまくって、はいはい、やばいところに注入しまくると、はいはい、だから例えば、まあ、要は航空業界とか、ね、観光産業とか、はいはいはい、飲食とか、はい、そういったところにバーッとばらまきますよと、はいはい、でその財源は日銀が金をすると、はい、でまあそれは世界的に同じようなことが起こってると、はい、でお金の価値がまあ相対的に下がって金融システムはまあ不安になると、はい、っていうような状況下で、はい、その我々がやるべき、はい、その自己防衛というか、はい、って何なんですか。自己防衛ですか、うん、だから要は、うん、例えばですよ、はいはい、多分みんな知りたいのは、はい、例えば飲食業界とか観光業界とかやばい業界の人たちは、はいはいはい、今お金借りた方がいいんですか、うん、それともどうした方がいいんですかみたいな、はいはい、だって返せない額の金を借りれるわけじゃないですか、うん、はいはい、いやだからこれね、あくまで私エコノミストなんで、はい、マクロの視点からなんですけども、うん、はい、多分ですね、はい、よほどその効果的なワクチンとかが普及しない限り、うん、多分そのいわゆる接触化ビジネスって元に戻らないと思うんですね。ああそうなんだ、そういう派ですか、僕戻ると思ってる派なんですよ、あと戻るところもあると思いますよ、でも多分戻らないと思うんですよ。例えば出張がじゃあこれまで通り戻るかっていうと、そういう意味、それはないかもしれない、そうそうそう、ってことからすると、うん、やっぱりで一方でこれから話になるかもしれませんけど、うん、むしろコロナ禍でむしろ成長を高めているところもあるわけで、うん、まあ、そういったところに例えば積極的に業態転換をするとか、うん、もしくは働いている人であれば、うん、まあ、転職が一番いいのかもしれないけども、まあ、副業でもいいかもしれないですけども、うん、そういった形でまあ、選択肢広げておくっていうんですかね、うん、まあ、それはやっといた方がいいんじゃないかなって気がしますけどね。だから航空産業の未来にはすごい悲観的と。私はいや、ビジネスモデルを変えれば可能性があると思っていて、ね、だから逆に言うと私なんか特に航空産業なんかで思うのが、うん、そういったその移動とかその人が集うことの、うん、いわゆる希少価値が高まると思うんですよ、うん、だその分で価値が上がるわけだから、うん、要は多分これまでみたく同じ人数は多分飛行機にはお客さん入れられなくなったとしても、うん、逆に新たな付加価値を乗せることによって値段は上がるかもしれないけども、うん、まあ、そういったことでもこう楽しんでもらえる人にですね、うん、まあ、富裕層中心になるかもしれないですけど、そういうビジネスを変えれば、確かに僕もそういうエンターテインメントビジネスとか、はいはい、飲食とか、そのホテルとか、そういったものっていうのは、お金あんまり出せない人はリモートでいいでしょうみたいな感じですよね、多分ね。そうなんです。だから結局ただここで結構問題なのが、今までそういったね、例えば旅行とかでもものすごいお金を出してた人たちがシニアじゃないですか、うん、でまたシニアの人たちってやっぱコロナが重症化しやすいとかっていう、なんかリスクをすごい感じちゃってて、うん、まあ、そこがね、どううまく転換できるかです。